コールした時に、ん？コールするってなった時に坂田ことってなってるから、あの坂田で行った方が統一もできるし、そのなんていうんやろな、坂田っていうので知って、じゃあ劇場遊びに来ましたってなって、あれコールでみちゃぴーってなんやねんってなるのもあるし、でそのみちゃぴーにした とって、まあ、私自身がそのみちゃぴーの方が良くて正直ね、でみちゃぴーにしたい、なんていうんですか、私のコールって分からん、なんか自分の中でどんだけで、なんて言ったらいいのかな、自分のファンの方がやっぱり声を出してくれるのかなだから自分のファンの方はやっぱみちゃぴー、私が多分みちゃぴーがいいって言ってるから、みちゃぴーに入れてくれたとか、リップでもみちゃぴーの方が言いやすいって言ってくれてる方もいると思うんですけど、なんか自分のファンの方がコールしてくれるって考えたらみちゃぴーでもいいのかなとも思ったりもしたし、でやっぱりでもどっちの坂田にしろみちゃぴーにしろニックネームやから、後々のこと考えた時に、まあ、坂田にしたらうわやっぱ坂田やめたよかったなとか、みちゃぴーにしたらみちゃぴーにせんかったよかったなって思った時に、やっぱ下の名前のみさきにしてたら、なんかなんですか、やっぱ実名なんで後悔とかはないかなと思って、で多分こんななんか重い話にはなるんですけど、あんなになんかあのアンケートがあのちょっと荒れると思ってなくて、私が本当にみんなめっちゃ振り回しちゃって本当にごめんなさい。アンケートも取って、多分どの正直じゃあここちょっとルームスとかじゃないけど、ちょっと本音を話させてください。あの正直どれ選んでもなんか何かしらは絶対言われるなと思いました。そのどれ選んだとしても絶対に皆さん全員が肯定するのはないなと思って、だって坂田にしたら、え自分今までみちゃぴーがいいやんって言ってたやんとも言ってくる方もいるかもしれへんし、みちゃぴーにしたらえツイッターのアンケートとか坂田多かったし、坂田が公式ニックネームやねんからそれで貫き通せばいいのにって思われる方もいるだろうし、美咲にしたとってあの7期生の吉野美咲さんと被るじゃないかとか、そもそもお前アンケートで言ってなかったやろって言ってくれなかったとかもいると思うんですけど、だから結局どれ選んでもまあ全員が納得はできひんことやなとは思って、でそのママともまた出たママとも話して、やっぱ名前にしとくのが一番無難なのかなと思って、そうだから別にそのなんかいろんなこと言われて、本当はみちゃぴーが良くて美咲に変えたんやろとかじゃないです。本当に自分の中で、あもうじゃあ美咲がいいってなったから美咲にしたんで、なんか無理してるわけではないです。全然なんていうんですか、妥協して決めたとかでも一切ないんで、もう美咲です。めんどくさい女間違いない、本当に絶対めんどくさいよねって思ったもん、なんかみちゃぴーがいいとか言ってたくせにアンケート取ったら坂田の方が多くて、でもリプランとかモバメの返信ではみちゃぴーがいいって言ってくれる方多くて、で最後は結局なんどっちの関係もない美咲っていうね、ごめんなさい本当になんかめちゃくちゃ振り回しちゃって、マジで昨日3時ぐらいまで悩んでました。ガチで。もうどうしたらいいのかわからんくて。なんか、どれにしようか迷うとかじゃなくて、なんかもう、これ選んでもこの意見があるし、これ選んでもこの意見があるし、これ選んでもこの意見があるしっていう、なんか周りの反応怖くて、
決めきれなかったですね。本当に。そう、優柔不断なのよ。だから余計になんかな。いや、真剣、なんか真剣、気にしいなんかな、多分。マジでネガティブ人間やし、気にしいのビビりやから、なんか、うん、弱いから。まあだから何年、本当にいやいや決めたとかじゃないです。その美咲さんにも一応メッセージは送りました。最初そのなんか許可というか、なんかちょっと迷ってるんですけど名前かぶりがみたいな感じで笑いメッセージ送っていただいて、美咲さんもまあでもさ、坂田が呼んでほしいので決めるのがベストやからみたいな、もうかぶっても、まあ、正直かぶるのはちょっとあれやけど、でも全然坂田が呼んでほしいので選ぶのがベストやから、全然そこはもうなんか何気にしないで的な感じで言ってくださって、一応声というか確認は取りました。ああ、ファンに任せてる人もいる。じゃあもう私の見た目がどんどんギャルになってったらみちゃみとかあのそんな数年後、そでも最近にしとけば一番失敗というか後悔はしないかなと思って、美咲にして、あでもニックネームにしたらってならんと思う。なんか分からんけど、なんかみちゃぴーにしたら数年後恥ずかしいとか思ってるかもしれんし、坂田にしても恥ずかしいと思ってるかもしれんし、だから名前にしておいた方がいいのかなと思って、ちょっとなんか急に切れたら怖いから先にランキングだけ読んどいていいですか。今ちょっと横向きでしてるので、あの時間が分からなくてね、ちょっとランキングだけ先読んどきたいと思います。13位しんちぃさん、ありがとうございます。12位うじいさん、ありがとうございます。11位炭酸せんべいさん、ありがとうございます。10位ナスカーさん、ありがとうございます。9位じゅんやさん、ありがとうございます。8位岡ちゃん、岡ちゃんありがとうございます。7位マチャピーさん、ありがとうございます。6位じゅんころさん、ありがとうございます。5位けんさん、ありがとうございます。4位ゆいさん、ありがとうございます。3位なおさん、ありがとうございます。2位ともひこさん、ありがとうございます。1位たけぼうさん、ありがとうございます。ありがとう。そうだから、まあ、コールはみさきでお願いします。でも全然そのコールが美咲になったからって坂田って呼ぶなとか美咲みちゃぴーで呼ぶなとかじゃない。そうコールは美咲なだけであって、全然その何ですかお話し会とかで呼んでくださる時に全然坂田でもいいですしみちゃぴーでもいいです。本当にもう何コールは美咲なだけで、美咲なだけで全然なんて普段の会話って言ったら変やな。なんかこういう例えばショールーム私がしてる時のコメントとかで坂田って呼んでくれてもいいし、みちゃぴーって呼んでくれてもいいし、みさきちゃんでもいいし、もう何でもいいです。コールはみさきでお願いします。だから全然普段いつもの呼んでる呼び方で呼んでください。そうコールは別やから、コールは別なん別やから、そうコールは美咲なだけであって、全然今までと何にも変わんなくて大丈夫です。変わんなくて大丈夫なんていうの。坂田って呼ばないよ、坂田って呼ばれててもなんかあやぴょんとか坂田って呼んでくるし、雪乃も坂田だから全然コールは美咲なだけで、全然他は
何にも変わんないくていいよ。もう何好きに呼んでくれていいよ。もうチャッピーとかでもいい。初めて言った。何でもいいよ。師匠はダメでしょ。いやなんかさ、いつもなんか夕方とか出た時に、なんか師匠って呼ばれがちですよね。そんな師匠。師匠。ごめんなさい、その私が、みちゃぴーがいいって言ってたから、みちゃぴーで練習してた方もいらっしゃるだろうし、ツイッターのアンケートとかで、数字で目に見えるものがやっぱ多数決派の世界なんでね、サカタンって思ってた人もいるかもしれないんですけど、ごめんなさい、みさきにしてください。どれ選んでもどの意見が来るのはなとは思ってたから、うん、じゃあ自分の好きなので選べさせてもらいました、うん、みんなが認めることなんてこの世界じゃ難しいからね。そうだから皆さん美咲で練習してください。すいません、本当になんかめっちゃ紛らわしいことしちゃって。ちょっと話変わるんですけど、また何グラムします？59分、やば、どうしよう。じゃあちょっと今日100回やったんでスクショタイム10じゃないよ、100、早く。ちょっとまたナングラの配信もします。左右逆、うわやばい、ちょっと後で判定。